じゃあ映画好き初心者って知ってる？あいつさ、俺の動画勝手に上げてさ、なんか金儲けしてるみたいなんだけど。映画初心者さんはなんかあれだよね。なんか不能らしく感じるない。いいねか拾えてよかったな。映画初心者。怖くて上がれないんですか、映画さん。でもあれは嬉しかったね。俺がなんでこんな配信してるかっていうと、映画好き初心者の動画は笑えるね。あれ作ったやつはなかなかいいセンスしてると思うよ俺。いや本当に想像力豊かでびっくりしたんですけど、ブロックしましたね。もうあの方は、映画初心者さんはちょっとあんまりよろしくないなと思ったので、はい。